始まります。FM 技能暗号機の皆さん、こんにちは。ごめんなさい、木曜日、2時を回りました。火曜ダイヤル797、人に歌あり歴史ありの時間です。担当の砂川です。1時間お付き合いくださいますようによろしくお願いをいたします。今日はゲストの方がお見えにならないんで、例によって一人の歌手の方を取り上げてエピソードとヒット曲の数々をお届けをしてみたいと思いますが、今日は細川たかしさんを特集してお届けをします。でその前にですね、先週松川郁子コーラスグループの皆さん、福山初子さん、それから山畑のり子さん、前城愛子さん、井ノ葉郁子さんの4人の方をゲストにお招きをいたしまして、この姫入りの乙女たちが歌ったという創始樹の歌というのを話の内容を聞きながら、それを放送したんですね。そしたら 2,3 の方から電話がありまして、やりきれない歌ですねって言って、県民の一人として私たちは何をすればいいんでしょうかというふうな電話がありました。大変ありがたく思いました。放送を聞いてくださっていて、こういうふうに反応があるということは、パーソナリティとして非常に嬉しいことなんですね。そして同時にですね、この創始樹の歌というのは、先週番組内でも紹介したんですが、作詞は太田博さんという福島県は郡山市のご出身の方だったんですね。で作曲が私のふるさと宮古島の出身で、コチンダ・ケイイという先生だったんですね。そのメロディーの見事さというんでしょう、もう本当に切なく響くこのメロディーにその心揺さぶられて、私も CD をお家でその機会があれば聴くようにしているんですが、この歌を私たちは歌い継いでいこうというふうな気概を私は持ってます。で、先頃ですね、21校の亡くなられた学徒たちの慰霊の碑が、学徒碑が完成しましたね。そのただその慰霊碑にはちょっと名前がないようで、21の校名と場所とかまだ私行ってみませんが、見てませんが、そういうことでですね、可能な限りこの歌あるいはその21校の校歌とか寮歌ですね、そういった放送する機会があればなと思っております。とりわけこの創始樹の歌、これはなんとかその今からも30数年前にですね、この間も話したと思いますが、菊池亜希子さんをお招きをして岸壁の母のを歌ってもらって、で前半はその県自体、男子師範ですね、それから女子師範、姫野の学徒の方、生き残った学徒の方々に、この創始樹の歌を歌ってもらったのが、私とこの創始樹の歌の関わりを持った初めてのことなんですね。それでいつの日かですね、この学徒碑の管理運営というのに費用がかなりかかると思いますが、その手助けができないものかなと思っております。どうぞ多くのリスナーの方々のご協力が得られれば大変素晴らしいことだと思うんですね。それで、今日細川たかしさんの特集に入る前にですね、その創始樹の歌をもう一度皆さんにお聴きいただきたいと思います。お願いいたします。創始樹の歌です。どうぞ。
創始樹の歌、別れの歌、曲と書いて歌とまあ呼んでいるわけなんですが、お聴きいただきました。まあ、2番3番の歌、そして4番ですね、マラビアの赤黄色赤も別れなは懐かしからん、我が寮にむつみし友よ、忘るるな盛り住むとも、離れて住むとも忘れるなよということなんですね。で3番は、わざなりて巣立つ喜び、いや深き嘆きぞこもる、いざさらば愛しの友よ、いつの日か再び会わん。まあこういうふうに歌ったんですが、会うことがなかったんですね。4番は、微笑みて我らをくらん、過ぎし日の思い出姫し、すみまさる明るきまみよ、これ明るき瞳ということですね。健やかに幸多かれと、幸多かれとと歌うんですね。まあこれ卒業式で歌うことになっていたようなんですね。ところが艦砲射撃が激しくなって、陸軍病院の方に、もう行くことになって、そこの三角兵舎の中で形ばかりの卒業式をやったと。そして、この別れの歌を歌わずに海浮かばという歌を、まあ、歌ったということが書かれておりますね。はい、まあ何とも心に染み渡る本当に純真無垢な乙女たち、祖国を信じ陛下のためと言って純真無垢に、まあ戦場に参加していったわけなんですが、まあ、どんな気持ちで戦場にこう飛び戦場にこう赴いていったんだろうと思うとですね、胸が張り裂ける思いがするわけなんですね。私はまあ、戦争の終戦の時3歳か4歳ですから、戦争のことは分かりませんが、ただ県民の一人として何ができるか、何かやらなければならないんじゃないかというふうな思いは常に持っているつもりです。いつの日かこの歌をぜひ会館で、市民会館で歌わせてみたいと思っております。今コメントが入ってるんですか？あ、コメントが来てました。マイク入れて、あなたのマイク入れて、はい、ちょっと紹介し、今コメントが入ってるようですから、はい、どうぞ。ミッチさんから。ミッチさん、はい、はい、初見ですっていう。あ、初めて見てますってことですね。そうですか、はい、いいですね、はい、コメントがあるっていいですよね、なんかね。あ、そうですか、うん、今日初めて見てるということですね。はい、初見で。県内の方かな、それとも本土の方がどうでしょうね、聞いてみましょう ね、はい、はい、メッセージ送っていただければ大変嬉しいんですけどね、はい、ミッチさんね。ミッチさん、はい、もしよろしかったらコメント寄せてください、はい、お願いします、はい。さあ、それじゃあその細川隆さんの特集に入っていきたいと思います。その前にですね、宜野湾市の関する記事をちょっと紹介したいと思いますが、はい、21流派296作品一堂にという見出しで、いけばなの世界大会が開幕しました。これすごいことです。5年に一度、流派を超えていけばなの家元が世界中から集まる第11回いけばなインターナショナル世界大会が12日、宜野湾市の沖縄コンベンションセンターで開幕しました。沖縄での開催は初めてです。大会には49カ国地域からおよそ1000人が参加しました。15日まで開かれます。大会では国内外の21流派の家元、会員らによる計296作品が展示されるほか、15日に華道家元45世池坊先芸がいけばなのデモンストレーションを披露することになっています。インドから参加したムンバイ支部のタルナ・アガラワル支部長は、40年以上いけばなをしてきた、大会参加は4度目で沖縄に来られて嬉しいと語りました。沖縄支部の大城雅子支部長は、沖縄で世界大会が開催されたことは栄誉なことで嬉しく思うと語りました。一般の参加料は1000円ということで、まあ、いけばなね、池坊先芸、こういった方々が
まあ、日本の伝統的なこの文化ですから、関心のある方はぜひね足運ばれてみてはいかがでしょうか。はい、お届けしました。さあ16分になりましたね。それじゃあ早速その細川たかしさんの特集に入っていきたいと思いますが、細川たかしさんというと皆さんどんなイメージをお持ちですか。とにかくまあ高音が素晴らしく伸びる、いやはやもう本当素晴らしい高音の持ち主なんですね。その細川たかしさんのデビューはですね1975年心残りという歌でデビューをするんですが、伸びやかな高音と民謡で鍛えられた肺活量で迫力を持った歌声は評価され、第6回の日本歌謡大賞で放送音楽新人賞、それから第17回日本レコード大賞最優秀新人賞を受賞するわけなんですね。すごいことです。で、この心残りという歌は最初はですね私バカよねというタイトルで、タイトルとなる予定だったんだそうです。ところがね、新人のこの細川たかしさんを会社の人が伴っていろんなところにレコード会社なんかにこう挨拶回りをする際にですね、この度私バカよねでデビューすることになりました細川たかしですというのはどうもまずいということで心残りという題名に変更になったということなんですね。さあそれじゃあその細川たかしさんのデビュー曲心残りをお聴きいただきたいと思います。どうぞ。私バカよね、おバカさんよね、後ろ指後ろ指刺されてもあなた一人に命をかけて耐えてきたのよ今日まで。秋風が吹く港の街を船が出て行くように また私も旅に出るわ。明日の朝早く私バカよね、おバカさんよね、大切な大切な尋常、悪い人だと知っていながらあげてしまったあなたに、秋風の中枯れ葉が一つ枝を離れるように私も旅に出るわ。あてもないままに。私バカよね、おバカさんよね、諦めが諦めが悪いのね、一度離れた心は二度と戻らないのよ元には。秋風が吹く冷たい空に鳥が飛び立つように私も旅に出るわ。
一人なら、デビュー曲がこれだから、もうデビュー曲が素晴らしい、一流歌手になってる。細川たかしさんのデビュー曲心残りをまずお聴きいただきました。まあ、素晴らしい、とにかくまあ声の質というんですかね、素晴らしい本当声をしていると思うんですね。でこ、北海道のまあ出身なんですけどね、そこの北海道 の、 あのクラブで、まあ歌手活動をやっていたんだそうですね。で雰囲気が森進一さんに似ていたことから札幌の森進一と言われていたんだそうです。で、ひばりさんの談話がエピソードがありましてね、ひばりさんが北海道行ってこの細川たかしさんの歌を聞いたみたいなんですね。で北海道から帰ってきて東京にね、周りのその歌手の皆さんにね、あんたたちまごまごしていると、そのうち北海道からすごいのが出てくるわよと言ったというエピソードがあります。それが細川たかしさんだったんですね。まあ、歌手になるためのそのクラブで歌ってるのに目をつけた東京のそのプロダクションがですね、上京して、まあ、メジャーデビューすることになるわけなんですが、1年で売れなかったら戻ると、奥さんや子供さんたちに約束してですね、北海道から、まあ、上京したという話は有名な話なんですね。さあその心残りでデビューした細川さん、まあ、順調にスタートするわけですね。そして今度はですね、1982年に、これ昭和57年なんですが、北酒場という歌がまあできるんですね。これもまた皆さんよくご存知だと思うんですね。これがそのヒットしてですね、第24回日本レコード大賞、なんとこの大賞をいただいてしまうんですね。さあその北酒場お聞きいただきましょう。どうぞ。北の酒場通りには長い髪の似合う、ちょっとお人よしがいい、口説かれ上手な方がいい、今夜の恋はタバコの先に火をつけて優しく。
はい、歌謡ダイヤル797人に歌あり歴史あり、FM 宜野湾のスタジオから砂川が生放送でお届けをしております。今日はまあおととい昨日と雨が降ったんですが、今日は素晴らしい天気になりましたね。皆さんね、今沖縄ではそのシーミー祭がまあ始まっているわけなんですが、土日の方、土日でそのやられる方々がもちろん圧倒的に多いと思いますが、雨に降られるとね、まさに水が差されるわけですから、どうぞその晴れていてもらいたいと思いますね。海の方がちょっとまだはっきりは見えませんが、グレーの灰色にまあ見えるんですが、それでもまあ地平線はなんとか見えるような状態。スタジオの外の方にこうしてロケーションが広がっているその FM 宜野湾のスタジオから砂川が生放送でお届けをしております。さあ、まもなく30分になるところなんですが、後半もお付き合いくださいますようによろしくお願いをいたします。さて、今日は細川たかしさんを特集してお届けをしておりますが、これからですね、三橋美智也さんと出会って、この三橋流の民謡も極めることに、まあ、なったわけなんですね。で、まあ、60歳もとうに過ぎているんですが、それでも今その、まあ、テレビでね、ご覧になっている方々たくさんいらっしゃるかと思いますが、すごい声を張り上げて歌いますよね。でそのね、民謡の良さを取り入れた歌、これから2曲続けてお聴きいただきたいと思います。佐渡の恋歌、それから望郷ジョンガラ、この2曲です。さあ行きましょう、どうぞ。
私の心離れて四十九里荻の港は波の果て、あなたに会いたい声を忍んで泣く千鳥、浅戸と柏崎さをさしゃ届くよ。でもいいよ、それはもう後にしようぜ。とりあえず2曲にさせてよ。届かぬこの想い、そんな身はあだしあだ波寄せては返す、あなたと踊ったおけさ流しの赤い尺投げ咲く岬、佐渡の恋歌でした。さて、望郷ジョンガラ、津軽は雪んこ舞い飛ぶ頃よ、みんな達者か変わりはないかと歌います。里村隆一作詞、浜圭介作曲の望郷ジョンガラです。どうぞ。貴様は
タクジョンから武士の泣きじゃみせんが風にちぎれて聞こえてくるよ。湯飲みの酒にぐらりと酔えば故郷が浮かぶ。寂しさひとつ涙が落ちる。会いたいよ、会いたいね。津軽の夢の中、明かりを消して東京の空に叫んでみたよ。星が流れる心も寒い。十九の春を吹雪にさらし夜行に乗った。遠い昔の夜空が恋しい。切ないよ、切ないね。重ねた不幸、帰るに帰れぬ土産もなし。ふるさと恋しや花一もめ。遠い脇山よ花咲く頃は、船は夢こぐカモメは騒ぐ。辛さをこらえいいことばかり手紙に書いて、あれからいくつ何年過ぎた。帰ろかな、帰りたい。皆さん素晴らしいですね、まあ、民謡で鍛えた喉、素晴らしい歌声でした。お聴きをいただきました。さて、あと何曲いけるかな。はい、急いでいきましょう。今度はですね、1983年、昭和でいうと58年、千秋直美さんが1976年に発表した矢切の私。これは作詞は石本美由紀さん、そして作曲が先頃亡くなりました船村徹さんなんですが、この曲をまあカバーするんですね。そして、史上初のですね、第25回日本レコード大賞、これを2連覇するんですね。すごいことです。で、もう1曲は鳴り矢節だ人生は、これで3冠を達成するんですね。この「浪花節だよ人生は」、今日はちょっと準備がありませんが、その「矢切の私」をこれからお届けしたいと思いますが、この東京の NHK のテレビ番組でですね、日本のその「私は」がどんどん消えていくというふうな NHK スペシャルかなんかだったんですかね。僕もその番組見たんですが、で作曲の船村徹さんがその番組を見ていて、これは矢切の私なんとか残さんといかんじゃないかということで、石本美由紀先生に電話入れたらしいんですよ。そしたら石本先生も、お、俺も今ちょうどそれ見てんだということになってですね、船村さんが、先生これなんとかして残しましょうよということになったらしいんですね。で石本さんが、
分かった、それじゃあその道行き者に作りましょうということで出来上がったのが矢切の私、そして千秋奈美さんがさっき言ったように76年に歌ったんですね。でそれを今度は83年に細川さんがカバーしても大ヒットにつながったわけですね。さあそうしましたら、そのこれ矢切の私というのはあの寅さんでおなじみの柴又葛飾からですね千葉の方の矢切までのこの間を往復するのが矢切の私だそうなんですが、今観光用にですね、時々土日ですかなに、営業しているという話をちらっと聞いた覚えがあります。さあそれではその細川たかしさんの矢切の私をいきましょう。どうぞ。連れて逃げてよ、ついておいでよ、夕暮れの雨が降る矢切の私、心に背いてまでも恋に生きたい、二人です。風が泣いて吹く矢切の私、噂悲しい島また捨てて船に任せる定めです。どこへ行くのよ、知らぬ土地だよ、揺れながら炉がむせる矢切の私、息を殺して身を寄せながら明日へ漕ぎ出す別れです。いいですね。皆さんどうでしょうか。僕だけ興奮してるのかな。矢切の私をお聴きいただきました。そしてですね、この石本美由紀、船村徹コンビでもう一曲素晴らしい歌があるんですね。皆さんよくご存知だと思いますが、
さだめ川という歌なんですよね。このさだめ川は、千秋奈美さんが歌ったのは1975年なんですが、細川さんが歌ったのは1986年、61年、昭和61年のことなんですね。まあ、さだめ川、僕はこのさだめ川という歌を初めて聞いたのは NHK のラジオでですね、福岡の人がリクエストしていて、さだめ川なんかいいんじゃないですかね、まあ、あの時は、千秋奈美さんが歌っていたんですが、いい歌だなって、つくづくいい歌だなって聞きました。そしてまあ、石本美幸と船村徹のコンビだということも後で分かったんですが、二人の恋を憎むような噂がつらいさだめ川、故郷の町を逃れる旅はいずこの山かまた海かと歌うんですね。さ、さだめ川です、どうぞ。探しても、この目に見えぬ定め川、あなたの愛の流れるままに許した夜は雨でした。この山かまた海か、流しては生きてゆけない、さだめ川、あなたの愛に次の夜私です。火曜ダイヤル797、人に歌あり歴史あり、今日は細川隆さんを特集してお届けしました。
で、来週の4月の20日木曜日はですね、皆さん、長崎で歌手活動を展開している茜椿さんと、キングフォンレコードの社長山本康明さん、お二人をお迎えしてお届けしたいと思います。ゲストにお迎えしてお届けします。で、その茜椿さんが歌っているカオルザボンの異国町といういい歌があるんですね。それを最後にお聴きください。どうぞ。あと何分？あと3分。あ、CD が。3分超える？超えないです。超えない？ギリギリ。そしたらさ、川の流れとチェンジして。はい。あと2分だね。うん、あとじゃあ1分ぐらいで帰りますか。そうね。残り1分ぐらいで。これがあと残りもうちょっと。1分44秒しか残ってないということでしょ。はい。うわ。そろそろ変えますか。それかこれをバックで喋る。それバックで喋ろうな。じゃあ行きます。まだまだまだ。まだまだ。よし、ちょっと落とした。はい、くれて。さあ、4月の19日と20日はですね、普天間のカラオケスナック林道、ここで、茜椿さんの歌謡ショーがあります。林道ですね、どうぞたくさんのお客さんいらしてください。お待ちをしております。普天間のあの大学食堂のすぐ隣にあります林道ですね、カラオケスナック林道で、茜椿さんの歌謡ショーがあります。たくさんのお客さんどうぞいらしてください。お待ちをしております。さあ、土日天気が晴れていて CM ができるといいですね。それではまた来週お会いしたいと思います。今日も聞いてくださいましてありがとうございました。ごきげんよろしゅう。さよなら。ちょうどです。はい、ご苦労さん、ありがとう。けどこのミッチさん、若い人なのですごいですね。うん、すごいね。